Hey guys、 皆さんこんにちは、山 Z です。今回は成田市にある美味しい唐揚げをいただけるお店を紹介したいと思います。唐揚げ専門チェーン店で食べる唐揚げも良いですが、チェーン店を飛び越える味、ボリューム、コスパ、3拍子揃った唐揚げです。この動画を見れば今すぐ駆け込みたくなるお店が見つかるはずです。次に紹介するお店は成田で有名な食堂、夜名倉食堂さんになります。お昼時はいつも混み合っていて相席必至の人気店です。このチャンネルでも毎度おなじみ、夜名倉食堂さんの名物、醤油ベース味の豚バラ肉にすりおろしたニンニクがこれでもかと入っているニンニク焼肉定食、野菜、果物の甘みとスパイシーさが絶妙な水曜日限定のカレーを紹介しましたが、今回は唐揚げも美味しいと聞きましたので参上した次第でございます。鶏の胸肉ともも肉の両頭使いの唐揚げ、脂肪が少なくさっぱりしているなと思っているとジューシーな肉肉しい感じもする、タルタルソースをたっぷりつけていただくと卵の黄身をしっかりと感じるまろやかなコクとうまみに口の中が打ち震える一品です。場所は成田市大清水、成田市内からは車で15分ほど、周辺はアパートと畑、のどかな雰囲気にこの渋い店構えが何回訪れてもたまらない、今日も期待しちゃいます。それでは店内に入ってみましょう。店内には座敷の席とテーブル席が用意されています。今回は祝日明けの火曜日12時頃お昼ご飯にお邪魔しましたが、いつもより落ち着いているように見えます。しかしいつも通り相席、目の前と横では知らないおじさんがニンニク焼肉定食を食らっています。それではメニューを見てみましょう。水色のこじんまりとしたシンプルなメニュー表、名物のニンニク焼肉定食、今日も注文の声が聞こえます。その他にも焼肉定食、豚キムチ定食、若鶏唐揚げ定食、カツ丼、アジフライなどの声が聞こえます。今回注文したのは若鶏唐揚げ定食、注文から定食が届くのは毎度のこと遅めですが、今回は揚げ物だったせいか他のお客さんよりも若干遅く15分くらいの待ち時間でした。大皿には大きめの唐揚げが1、2、3、4、5、6、それ以上ありそうです。キャベツの千切り、丼ぶりご飯、タルタルソース、味噌汁、冷ややっこ、杏仁豆腐のセットです。タルタルソースはメニューには載っていませんでしたが、口コミで見かけたので頼んでみました。プラス100円です。それではいただいてみたいと思います。熱々の唐揚げ、一口目は脂肪が少なくさっぱりとしているなと思っているとジューシーな肉肉しい感じもする、鶏の胸肉ともも肉の両頭使いです。シンプルな味付けでご飯との相性も良い唐揚げです。衣はもちろんサクサク、推進力があってグイグイ食えます。次はタルタルソースをたっぷりつけていただきます。卵の黄身をしっかり感じるまろやかさとコクとうまみ、唐揚げにも合うしご飯と一緒にもいけるのが不思議、きっとこのタルタルには白い魔女が住んでいるに違いない。からしとマヨネーズ、これもまた良い、腹にツンとくる辛さとマヨネーズのまろやかさ、本当にうまい唐揚げをかみしめる喜びに口の中が打ち震えています。食べても食べてもなくならないボリュームの無限唐揚げ、どんぶりご飯も相変わらずでお腹いっぱい。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。次に紹介するお店はガテン系の皆さんに人気の食堂、鍛冶屋飲食店さんになります。ラーメンがメインのお店のようですが、圧倒的に唐揚げ人気、衣が薄くカリッと軽い衣の食感、ジューシーな鶏肉はシンプルな味付け、塩が絶妙に効いていてうなるうまさです。お店は成田市西大須賀、成田市街からは車で20分ほど、県道161号線を滑川駅方面に進んでいくと田んぼの中にお店が現れます。今日の定食はチキン南蛮定食、今回はお昼の12時ごろお昼ご飯にお邪魔しましたが、カウンター席4席は満席、テーブル席にもお客さん、掘りごたつの席が空いていたので一人でしたが案内していただきました。それではメニューを見てみましょう。ラーメンがメインで塩、醤油、味噌、担々麺のラインナップ、定食は唐揚げ定食、四川麻婆豆腐定食がラインナップ、夜17時からはおつまみメニューが加わります。定番人気の唐揚げ定食、今日の定食チキン南蛮定食を頼む方が注文を聞いていると多いです。今回注文したのは唐揚げ定食890円、運ばれてきた瞬間白胡椒のスパイシーな香りが食欲を刺激します。
丼ご飯と角皿に盛られた唐揚げとキャベツの千切り、味噌汁、ウリの漬物、唐揚げのタレ。それではいただいてみたいと思います。衣が薄くカリッと軽い衣の食感、ジューシーな鶏肉はシンプルな味付け、塩が絶妙に効いているうなるうまさです。この絶妙な塩味にご飯をかき込む幸せ。次は甘酢だれをたっぷりつけていただきます。程よい酸っぱさの甘酢だれ、さらっとしていて主張は弱めですがさっぱりと美味しいです。次はマヨネーズをつけていただきます。クリーミーでまろやかな味わい、ハイカロリーと分かっていてもやってしまう禁断の組み合わせ。ただやっぱり塩が最高です。キャベツの千切りは酸味の効いたドレッシングで口をリフレッシュ。席に座った時から気になっていたニンニクの瓶、ニンニクのふりかけをご飯にトッピング。唐揚げがシンプルな味付けだけにこのニンニク臭さがたまりません。最後の最後までこの絶妙な塩味にやられっぱなし、幸せの白い魔法。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。次に紹介するお店は町の食堂光食堂さんです。成田では有名なお店で100種類以上のメニューとボリュームが鬼な料理をいただけます。その中でも鶏の唐揚げは光食堂さんの人気メニュー。揚げたて熱々の唐揚げはやけど必至、ボリューム満点で衣がザクザク。唐揚げにトッピングされている半熟の目玉焼きをご飯にのせてわしわしとかき込むと幸せになります。場所は神津の森駅から車で4分ほど、ヨークマート成田店の横にあります。平日の12時30分頃お昼ご飯にお邪魔しましたが、お客さんは 6,7 割といったところでしょうか。仕事の合間にお昼ご飯に来たといった感じの方が多め。大盛りが人気のお店だけあって男性率 100%、 テーブル席、座敷の席、カウンター席が用意されています。一人で来ている方も多いです。それではメニューを見てみましょう。中華料理を中心にラーメンから豚ロース冷しゃぶサラダまで100種類以上のメニューが用意されています。プラス300円でライス、スープ、おしんこ付きの定食セットにできます。両隣の方は片焼きそば、カツ丼を食べていましたが大盛り、鬼盛りです。今回は鶏の唐揚げ定食950円を注文しました。大きな塊の唐揚げが6個、目玉焼きにサラダ、丼ご飯にスープ、おしんこがセットになっています。大きな唐揚げ、それではいただいてみたいと思います。熱々でハフハフしながらジューシーな鶏肉を頬張ります。味付けはそれほど強くなくノーマルな印象。衣は厚めでザクッとした食感です。マヨネーズをつけて食べると程よい酸味とコクがプラスされてカロリーとうまさが倍増。ちなみにマヨネーズは店員さんに一言かけると無料でもらえます。唐揚げにトッピングされている目玉焼きをご飯にのせます。そして醤油を垂らせば絶品卵丼の完成です。ご飯をわしわしかき込み唐揚げを頬張ればもう幸せです。光食堂さんは基本鬼盛りなので食べきれなかったら持ち帰ることもできます。ボリューム満点、胃袋満タン。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。次に紹介するお店は豚骨醤油ベースのラーメンが人気のお店、一大さんになります。以前人気メニューの豚骨醤油ラーメンをいただきましたが、油が浮かぶ独特の風味が楽しめるスープに中太の縮れ麺が癖になる一杯でした。今回は常連さんの間で人気のメニュー唐揚げをいただきたいと思いやってきました。ラーメン屋さんの唐揚げ期待しちゃいます。場所は成田神津の森市場内、入り口を入ってすぐのサービス棟にお店があります。このサービス棟は一般の方でもお店に入れます。それでは店内に入ってみましょう。お店に入ってすぐ左側に食券機があります。豚骨醤油ラーメン、チャーハンご飯セット1000円が鉄板ですが、今回のお目当ては唐揚げ。緑色のゾーン、餃子の下に鶏の唐揚げの文字を発見。隣のライスも一緒にポチります。カウンター席が並び、奥にはちょっとしたテーブル席が用意されています。食券を渡してから唐揚げを揚げ始める良い音、この食欲を刺激する BGM に心が躍ります。注文から10分ほどで鶏の唐揚げとライス、スープが到着。熱いから気をつけてねと一言。想像していた唐揚げよりも一つ一つが大きいボリュームに心の中で驚きの声を上げさせていただきます。ライス150円と合わせて合計500円のワンコインランチ。
揚げたての唐揚げ、衣の表面からは肉汁が溢れ出ていてやっちゃっています。それではいただいてみたいと思います。熱々をハフハフしながら食らいます。鶏肉の厚みもあって肉汁がじゅわっとジューシー。あれ、ここは唐揚げ専門店ですか？いえ、ラーメン屋です。懐かしのサルカニ合戦ふりかけをサラサラっとご飯にふりかけ、唐揚げにマヨネーズをつける。マヨネーズのコクと海苔の香りがベストアンサー。ここはラーメン屋、こんなトッピングもあるんです。500円の良心的なお値段、それに勝る味、成田の街に潜む唐揚げの名店、ここにあり。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。次に紹介するお店は三里塚の老舗お肉屋さん、ミート宮崎さんになります。視聴者さんから揚げたての唐揚げが美味しいとおすすめいただいたので今回やってきたというわけです。場所は成田市本庄ヤックス三里塚店のすぐ近くにあります。赤茶色い建物、お店の横には砂利敷きの駐車場。お昼時になると砂ぼこりを立てながら車が出たり入ったり。店内に入ってすぐ弁当コーナー、カレー、揚げ物、チャーシュー、茶色い魔法が日替わりで並んでいます。壁には黒板フライドメニュー、とんかつ、エビフライ、イカフライ、アジフライ、カキフライ、メンチカツ、カニクリームコロッケ、ハムカツなどがラインナップ。唐揚げは1個70円、揚げたてを食べたかったので事前に電話で注文。12時ぴったりに唐揚げをお迎えに行くとラスト1個のお弁当、その名は1キロインスタ弁当。買う気はなかったが思わず手が伸びてしまい、そのままレジへ。注文していた唐揚げ6個と1キロのインスタ弁当、食べきれるのか一抹の不安。ビニール袋に入れられた唐揚げ、車に乗せて持ち帰ってきたがいつもより距離が長く感じた。冷めるのが怖いからだ。インスタ弁当をレンジで温めて、お気に入りのお皿に唐揚げの城壁を築く。準備完了。お肉とお肉とお肉のパラダイス。まずは大きな唐揚げからいただきます。衣はカリッと、お肉は厚みがあってジューシー。これぞ唐揚げのお手本のような唐揚げ。ちょっと冷めてしまったけど、お肉の形をした幸せを今噛みしめている。次はインスタ弁当をいただきます。牛カルビのしぐれ煮、豚生姜焼き、豚塩そぼろのお肉三兄弟。規格外のデカさに圧倒される威圧感。まずは牛カルビのしぐれ煮、甘辛いタレに牛肉の贅沢な旨味、これはご飯が欲しくなる。次は豚生姜焼き、とろっとした生姜だれが豚にまとって濃いめの味に思わず追いご飯、ご飯が進む進む。最後に豚塩そぼろ、顔を近づけるたびにネギ塩だれの香りをさせる一見地味そぼろですが、実は派手派手そぼろなのです。ネギ塩の香り、塩味がまた違った角度で攻めてくる。1キロのボリュームに食べきれるか心配でしたが、いらぬ心配でした。それでは最後の一口いただきます。ごちそうさまでした。ということで今回は成田市にある美味しい唐揚げをいただけるお店を紹介してみました。チェーン店で食べる唐揚げも良いですが、チェーン店を飛び越える味、ボリューム、コスパ、三拍子揃った唐揚げがいただけます。ぜひ一度足を運んでみてください。他にもおすすめのお店がありましたらコメント欄で教えてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。